さあヒーローインタビューの準備がされていますが、さあ今日は一体誰がヒーローになるんでしょうか。ヒーローインタビューです。今日のヒーロー、この男の一打で勢いがつきました。8回裏3点目となるタイムリーツーベース、松山選手です。8回裏のあの一打、ナイスバッティングでした。ありがとうございます。どういう気持ちで打席に入りましたか。そうですね、もうちょっと前の回から流れが悪かったんで、絶対この打席で仕留めてやろうと思って打席に立ちました。狙いはどうでしたか。完璧です。本当にライト線にいい当たりが行きましたね。そうですね、本当に気持ちで打った打席です。松山選手の一打から打者一巡の勢いがつきました。どうですか。そうですね、今年は本当にいい流れで来ているので、今日の試合みたいに CS に向けていい流れのまま突っ走っていきたいと思います。個人的に見ましても、最近ちょっとバッティングの調子が悪いかもという話もありましたけど、あれは納得の一打でしたか。そうですね、本当に今日のあの打席は納得できる打席でした。最後に久しぶりのお立ち台、ファンの皆様も一言期待していると思います。最後に一言お願いします。チームは本当にいい状態なので、皆さん一緒で CS 行きましょう。そして全国の広島東洋カープのファンの皆さん、今日でやったよ。今日のヒーロー松山選手でした。松山選手のヒーローインタビューでした。